ジョイジョさんもこんにちは、シェフロピアです。本日はちょっとね、僕の動画ではよくグラナタダーノチーズ使うんですけれども、そちらをね、ガツッと使った料理をご紹介したいと思います。ご覧ください。これちょっと映像だとね、分かりにくいかもしれないです。僕でかいんで、これね、めちゃめちゃでかいんですよ。ちょっとさっとし、ちょっとこんな大きな段ボールに、そうもういつも通り持とうと思ったら持てなくてすごいよね。こんなにあるシェフのお腹ぐらい。そういう余計な情報いた。これが元々の、グラナパダーノの、まあ、ブロックなんですよね。こういう状態で、まあ、もう棚の中にね、こうたくさんこう並べられて、まあ、熟成されるというもので、これがね、本当元の大きさです。で、35キロぐらいある。で、まあ、グラナパダーノチーズって、まあ、すごくうまみも強いですし、僕も本当に普段のお店の営業でもよく使うんですけれども、まあ、ちょっとあの細かい、まあ、どんなね、栄養価があるかとか、まあ、美味しさのどんなところが美味しいのかっていうのは、まあ、ちょっと調理しながら都度ご説明しますけれども、ちょっとここだけ、ここにグラナパダーノチーズのこう焼き印がされているんですけれども、まあ、これは最低9ヶ月熟成された後に厳しい審査をクリアしたものだけが焼き印を押されて、でこのようにグラナパダーノとして出荷されるということで、何でもいいっていうわけじゃないんですね。一般家庭だとこれ使えないじゃないですか。なんで一応ね、こういう小分けにもなってます。1キロパックとか、僕らも飲食店で使うのはこの1キロぐらいが使いやすいですね。で、保存も効きますんで、家庭でもこのぐらいだと使いいかもしれないです。まあ、こういうちっちゃいタイプもありますので、まあ、料理のそのレシピの用途によってはね、こういうちっちゃい方が使いやすいかもしれないですね。まあ、そのあたりちょっと細かくは料理しながらご説明しますので、早速作っていこうと思います。はい、それでは、本日の主要食材になります。牛肉とエリンギ、まあ、こちら付け合わせのお野菜になります。それから、サラダとニンニク、バルサミコ酢とオリーブオイル、それからグラナパダーノチーズを使います。このシンプルな時ほどすごくね、大切な考え方っていうのがありますね。それが旨味をどこからこう調達するかっていうのが、料理を美味しく作る点でね、すごく重要なポイントになります。で、今日はその役割果たすのがこちら、グラナパダーノになります。じゃあまずは食材カットからですね。まあ、と言いましても今日すごくシンプルなので、キノコは、裂いてあげるといいですね。これは以前に教わったやり方です。こう裂いてあげると香りとかも非常に出やすいので、包丁を使わずにこんな感じで手でね、バコッと裂いてください。で、あとはニンニクです。ニンニクは今日はみじん切りにしていきます。今日使っていく、まあ、こちらのグラナパダーノなんですけれども、これね、イタリアの方でキッチンハズバンドと呼ばれてまして、さまざまな料理に幅広く使われているっていう、まあ、長期熟成タイプのチーズですね。まあ、これね、グラナパダーノって本当イタリア料理店でもそうなんですけれども、まあ、かなりいろんなところに登場します。もちろんね、パスタ料理もそうなんですけれども、まあ、今日だったらお肉料理ですよね。お肉料理とか、あとサラダ、そういうものにもね、使っていきます。で、結構グラナパダーノとか使うときに、あの、実際ね、美味しいのは聞いたこともあるし分かるんだけど、栄養あるの？結構ね、コメントで聞かれることもあるんですけれども、栄養価ね、たっぷりございます。もう体内に吸収しやすいビタミン、ミネラルを生成しまして、まあ、どんな人のどんな年齢でもね、こう消化しやすいっていう特徴がございますね。まあ、具体的に言いますと、まあ、加工工程とか熟成によってできるんですけれども、まあ、脂質が減少して、ラクトース、乳糖ですね、これが排除されて、9つの必須アミノ酸、まあ、調理師免許取った方はね、ご存知かと思いますけれども、まあ、その辺のタンパク質が非常に豊富という特徴がございます。ニンニクの方はざーっとみじん切りにしていただければ OK です。じゃあ実際に次焼いていきますね。はい、ということで、じゃあ早速ね、まずお肉の方焼いていこうと思うんですが、はい、ここで問題です。ででん、グラナパダーノチーズ、1キロのグラナパダーノを作るのに必要な牛乳の量は、さあどのくらいでしょう。1キロ。1キロです。10リットル。10リットル。1リットル。1リットル。正解は15リットルでした。おーおー、すごい使うでしょ。めちゃめちゃ濃縮してるじゃない。いや、そうなんですよ。だからね、結構な量の牛乳をこう凝縮してやっとグラナパダーノができる。1リットルじゃできないです。舐めてました。舐めてました。はい、じゃあ焼いていきます。まずはフライパンの方熱しまして、バルサミコ酢もサラダの方で使っていきますので、これね、ちょっと火にかけて煮詰めてください。で、お肉は焼いていくんですが、それと同時にもう一個別でね、ガーリックオイル作っていきます。
先ほど刻んだニンニクを加えて、でお肉焼いていきます。僕の場合は焼く直前ですね。でお塩を振って、でこのお肉の焼き方に関しては、まあ以前もね動画でアップしたことあるんですけれども、まあそれこそいろんな焼き方がありますので、まあお好みの焼き方で焼いてください。で先ほどのグラナパダーノなんですけれども、まあちょっとね問題も出しましたけれども、こちらは原産地名称保護制度、よくDOP って聞いたことあると思うんですけれども、まあそちらに指定されています。まあ、どういうことかというと、まあ、乳牛に与える餌、製造地域、製法に至るまで法律によって厳しく管理されているっていうものなんですね。だ結構ね、そのグラナパダーノを名乗るのはちゃんとね決められた製法とかね作り方で作らないと名乗っちゃいけないことになってるんで、そうしないとねこのやっぱり高いクオリティって維持できないと思うので、グラナパダーノって書かれてるものを買うときは安心して買っていただければと思います。で今日は、エリンギ、これを付け合わせにしていきます。バルサミコ酢はこのくらいの濃度になれば OK です。ちょっとなんて言うんだろう、もう流した時にトロッとする感じ、このくらいで OK です。まあ、ニンニクの方もねこんな感じできつね色にうっすらなっていれば、ね、香りしっかり出てますので大丈夫です。合わせてねちょっとドレッシングにしていくんですけど、これちょっと後でやりますね。じゃあ先にまずお肉から仕上げていきます。火弱火に落として蓋をして1、2分ぐらい様子見て火入れてください。まあ、1分ぐらい経ったらあと火を切って余熱でいいですね。余熱で、まあ、じっくりと火を通していきます。まあ、ここまでは今までもね割とご紹介したことあると思うんですけれども、今日のねこの核となる部分ですね、これをねさらに美味しく食べるにはどうすればいいのかっていうのをこれがちょっとご紹介いたします。はい、その前に問題です。ででん、原産地名称保護制度、まあ、いわゆる DOP、はい、あるじゃないですか、まあ、ワインとかにもある、はい、この DOP の中のチーズで一番売れてるチーズは何でしょう？グラナパダーノ。正解。まあ、サービス問題。やっぱりね、うちのお店でもよく使うんですけれども、よく売れてるチーズなんでございますね。じゃあ、お肉の方もいい感じですね。になりましたので、じゃあ、ここから仕上げていきます。まあ、今日はお肉、ランプという部位なので、結構ね赤身のお肉で歯ごたえはしっかりしてるんだけど柔らかいっていう部位ですね。お肉の断面が、まあ、こんな感じでございます。まあ、ミディアムぐらいですね。で今日は、付け合わせがキノコでしたのでキノコちょっと飾ってで OK なんですけれども、ここでねグラナパダーノが登場いたします。でその時使うのが、まあ、このタイプですね。1キロタイプだとねすごい使いやすいと思います。でなんで僕らこれねよく使ってるかっていうと、このチーズには食物繊維とかビタミン C を除いてもうほぼ全ての栄養素がねバランスよく含まれているということで、もうめちゃめちゃね栄養素の塊なんですよね。でその上美味しいじゃないですか。で中でもこのグラナパダーノっていうのは、まあ、カルシウムとか良質なタンパク質が豊富っていうところも、まあ、特徴の一つでございます。でねお肉にも合いますし、これねお野菜にもすごい合わせやすいんですよ。結構万能ですね。焼いたフライパンのこう肉汁がねこう余ってるこの状態のところ、ここにはねすりおろしちゃってください。これでね、じゃあちょっとまずすりおろします。まあ、この焼き汁の中にお肉のこの旨味がねしっかり含まれていますし、それにねこのチーズを加えることでうまみ出しにもなるし、あともうコク出しにもなるし、その上栄養高いみたいなね。でこれを今日はソースとして使います。もうワイン使ったりとかいろいろやり方はあるんだけども、これだけでもね十分美味しいソースになりますんで、やってみてください。でお肉の上にねかけます。
さらにここにあのピーラーを使ってね、こう削いで、これがねなんで美味しいかっていうと、こう食感にアクセントにもなるし、ちょっとねこのジャリジャリっとした感じがあるんですよね。それがアクセントになってすごい美味しいので、あと見栄えもねすごくおしゃれになりますんで、今日はこのグラナパダのダブルパンチでいこうと思います。続きましてサラダですね。サラダの方は、まあサラダはねもうお好きなお野菜とかトッピングでご用意ください。まあ何でも大丈夫です。で先ほどご用意したバルサミコ酢、はい、バルサミコと、あとこのね、ガーリックオイル、これをね合わせていきます。あとはねこれをこうもう混ぜるだけです。でざっと混ざればそれで OK ですので、これをねあのちょっとかけていきます。これねちょうどなんていうのガーリックチップみたいな感じになって、食感もねアクセント出ますので、でかけるじゃないですか。これでドレッシング作ったら、ここでもねこちらです、グラナパダーノ。グラナパダーノをねこうやって、これはね先ほどのこういったねすりおろしでするんじゃなくて、ピーラーとかね、まあ、包丁でもいいです。こう薄く削いであげて、これをサラダにね散らしてあげるっていう、アレンジほんといろいろ無限大ですので、はい、ということで完成いたしましたので、じゃあ早速ねちょっといただきたいと思います。ちょっとすみませんね、立ちながら失礼いたします。うんうん、お肉自身にやっぱうまみがすごいあるんだけれども、このグラナパダーノのこの削り落としがすごいいいですね。これのアクセントがねこう合わさるともうすっごい美味しいんで、サラダはこれうちのお店でも生ハムサラダとかがね、あのこのグラナパダーノチーズこう削り落として提供するってスタイルなんですけど、これねよく出ますね、やっぱり。うん、このねグラナパダーノってこれよく見ると、まあ、こんな感じになってまして、このね見た感じの通りなんですけども、結構ザラザラした食感というか、舌触りもねすごくいいですし、まあ、アクセントにすごくなりますんで、サラダとかお肉料理にちょっとかけるっていうだけでも、もう全然ね違うワンランク上の料理作れますので、まあ、栄養価も高いし美味しいし、でチーズ何使ってんのっていう時にね、あこれグラナパダーノチーズ使ってるんだよって言ったらね、もうすごいあの料理のレベル1ランクも2ランクもアップしますんで、まあ、ぜひぜひ使ってみてください。ということで本日は、グラナパダーノの、まあ、美味しい使い方というかご紹介でございました。また次回も何か作っていこうと思います。ご視聴ありがとうございました。ジョジョイ。